釣り網をご覧の皆さん、こんにちは。こんにちは。今日はですね、茨城県は北茨城市、大津港にやってきました。今年はもう猛暑日が続いていて、もう晴れてる日がもう連日続いていたから海水温も上昇し、海水温が20度を超えたね。超えましたよね。超えた。そしたらね、普通だったら夏に入ってくる魚が、なんと6月で入ってきた。すごく海が好調だっていうんでね、港がすごく賑わってるらしいんですよ。そんなわけで、今日港はですね、サビキ釣り、いっぱいお客さんいらっしゃいます。そんなわけで今回は僕たちもそれにあやかり、サビキ釣りをやろうと思います。もうすごいんだから、あったかくなって魚バサバサ入ってきてるから。そうだね。じゃあ釣りに行きましょう。行きましょう。では皆さん、早速ですね、釣りにやってきました。サビキ釣りをやろうと思います。いるかどうか見てみようか。いるかどうか見てみる。はい。ちょっと巻いてみようか。この辺でポンとスパーンと。まあこのコマセを巻くとですね、まあすぐ群れがこうわさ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 と寄ってきて食べ始める。おびただしい数の魚の群れがこの一帯を埋め尽くす、それがサビキ釣りですから。そう。ミサざわついてる。そうですね。どっちかというと海がざわつくというよりは、心がざわついてますね。あ、来た。ミサ来た。あー、よかった。ミサ、さあ、ミサ、行っちゃってください。一応ね、今日カゴつけたんだけどね、見えるとこにいるからどうしようか。いいよ、やっちゃってそのまま。はい、じゃあゴー。もう何にもしないです。わー、一瞬。ミサ、これは何ですか？サバでーす。おー、来た。メバルがいるからもう、おー、来た。よっしゃ。いいです。いいですね。相当いいですよ。無数に群れてるって感じではないですね。なんかポツポツ回ってくるような。はい。あ、来た。うい。あれ？うい。ほい。よいしょ。はい。よし。はい、サバ。サバでーす。このぐらいのサイズだったら唐揚げ美味しいですもんね。美味しい。食べよう。よし。あ、いっぱいいる。ミスターいっぱいいますよ。よし、どんどん釣ろう。お、来たよ。お、すごい来た。ほら、すごい来た。あ、今がチャンスなのに。ちょっと。来た。はい、来ました。はい。急いで。急げ。はい。すげえ。サビキはもう。水面。サビキはもう手返しだよ、手返し。ほら、早く。ほら、いるよ。あー、行っちゃう。おい。あ、来た。あ、来た。すげえ群れだ。すごいね、来たね。あ、これはすげえ群れだ。いいよ。サビキの醍醐味ね、いっぱい針ついてるから。今3つかな、上がってんの。お、なんかいっぱいついたぞ。よし。いいね。サビキは手前。あ、1個落ちた。5連。1個落ちた。1個落ちましたけど。はい。いや、美味しそうなサイズだね。大津港釣れております。はい。いいね。すげえ。手返し。まだいるよ。ミサすごいですよ。今すごい。早く投げて。今だ。何してんのミスター。あなたの魚を拾ってんだよ。ミサすごいよ今。来た。はい、来ましたとも。3連以上ね。
すごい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 。これはすごい見応えがあるぞ。はい、ミス上げてみてください。イエイイエイ。あれだけいたのに1匹しかかかってないんですからね。確実に取るんだよ。確実に取る。1匹外れてましたよ。すぐちっちゃい。そうですね、こうなるともうこうなるともう今スローミスが発生してましたね。遅くします。すげえ。来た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 ミス来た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 。だからね、カゴはいらない。そうね、カゴいらないね。もうすごい。これ面白いわ。3つ以上で。おー、来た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 。おー、来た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 。うおー、かっこいい。おっと戻した戻すという暴挙。ダメだ。とりあえずに。はい、西。サバー。サバです。すげえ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 。なんだこれ、なんだこれ。これはやばい。これはもう3、4匹いっぺんに釣れること間違いないことでしょう。誰もが釣れるその状況。誰もが3、4匹釣れるこの状況ですよ。おっとおっと、ドーピングしたぞ。ドーピングしたぞ。ドーピングしたぞ。多めのドーピング。これはもう記録が出ることは間違いがない。見る限り2匹は釣れている。どうしても3匹以上釣りたいようだ。だがしかしうまくいかないもんです。釣れないもんですね、これだけ2匹が。おっと、諦めました。諦めました。2匹で。あ、来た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 。おお、来てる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 が、しかしいっぱい来てるけどバレてるのもいっぱいだ。おお、来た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 。なんかいい雰囲気だけどキラキラが1匹になった。1匹確実に取るの。泥引きばらしてましたよ。みさん、はい。ずーっとこれやればずーっと釣れ続けちゃうじゃないですか。そうだね。必要以上のものを持って帰るのは我々の主義に反してますから。そうだね。食べる分だけね。そう、食べる分、あとは餌にする分、ね。あと5分。わかった。あと5分だけ許しましょう。ね。十分だね、もうね。十分です。はい。ね、3連が見たいですね。だって僕は5連やったんだから、やっぱこの3連を見たいよ。おっと、抜けたよ。親子で来て、はい。子供が「わ、来た来た!」っつって、はい。ほいで、父ちゃんがさはい。「ちょっと待て!」っつってのもなんか寂しいじゃない。どういうこと言ってる意味はよくわかんない。おっと、3連が遠い。ドーピングだー。あ、服来ちゃった。ドーピングしてもなお釣れないこの状況。はい、ミスター1匹でした。
こんなにもいっぱい釣れました。まあいっぱいってことはないんですけどね、まあ、時間が短かったんで、やればやるだけ釣れちゃいますから。でも本当にすごく楽しい、そういう港でしたね。はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。楽しかったー。絶好調。うん。ね、大津港絶好調ですよ。いいね。寒かったからちょっと心配でしたけども、魚いっぱいいた。いっぱいいる。ね、これサビキ針持ってきてもらって、もうこういうふうにやればみんな釣れるから。釣れる。まあ今日サバだけでしたけども、アジも混じるみたいですしね。そうだね。イワシも入るしね。お手軽にできるからね。はい家族連れなんかもね。で、大津港をこう見てると綺麗ですよね、港がね。綺麗なの。うん。ゴミも少なくて。近くにトイレもあるし、ロケーションすごくいいし、う家族連れで来るにはすごくいい港だと思うんで、ぜひ遊びに来てください。それではまたご覧ください。バイバイ。